ずんだもんなのだ。2025年3月26日水曜日、晴れ。 GPT-4 王が話題になっている。画像生成がかなりすごくなったようだ。日々 AI にいろんなことを聞きながら仕事と生活をしている。とても感謝しているのだ。これからは AI にどれが正解か聞いてからでないと行動できなくなっていく日が来るのだろうか。それとも AI に正解を聞いてから行動することに疲れてしまうのだろうか。みんなはどう思う？もう寝るのだ。